本日私たちはご列席くださった皆様の前で夫婦の誓いをいたします。私龍二は和葉さんを死ぬまで大切にして笑顔を絶やさないように大好きな笑顔をずっと死ぬまで守ることを誓います。私和葉はリュウジさんを生涯の夫とし、どんな時でも笑顔を忘れずに、どんな時でも感謝の気持ちを忘れないことを誓います。2019年10月28日新郎高柳龍二、新婦和葉、呼んでくれてありがとう。うずちゃん、りゅうじくん、ハッピーウェディング。朝朝おめでとう。の好きなところは笑顔です。これから2人で楽しい笑顔あふれる家庭を築きたいと思います。一番好きなの優しいところ、第一印象はチャラい、チャラいな、チャラいって感じ。ずっと変わらず、おばあちゃん、おじいちゃん、おばあちゃんになってもラブラブ。結婚おめでとうございます。今日は女の子が10人もいてるので、誰をゲットするかはお楽しみ。おめでとうございます。